いやあ、刹那圭介だよ。今回は、この武器に願いを、新しい拠点での、商売を始めていきたいと思います。っていうのは、まあ、ストーリー上の、物語上っていうか、俺の物語、作りよる物語上の建前で、正確には武器に願いをのリニューアル版の実況に移ったという意味です。ちょっと最近、フリーム見たら、武器に願いよのリニューアル版が新しく出ていました。なんでリニューアル前のデータをこっちに移してきて、次からリニューアル版としてやっていきたいと思います、このパートからね。というわけで、まあリニューアル版ですが、前回のデータを引き継いで10日目になっておりますね。今次11日目って感じに。なんでまあ持ち物の方もこんな感じで引き継いでいますが、リニューアル版で新しく追加された要素としてこんな感じで、槍だったら赤だし、剣だったら青だし、素材だったら白だしっていう色分けがされていますね。ちょっと見やすくなった。あとはこれやな、このなんか入金とかしようってやつ。前からかもしれんけど、もしかしたら前からかもしれんけど、利率点がついて、入金したら入金したお金に、あった利率のまあ、お金がちょっと追加されるみたいに、追加されるっていうか、蓄えられるみたいな、銀行のシステム。説明が下手やけど、まあそんな感じです。よくわからんので今は利用しませんが。というわけでちょっと、明日を迎えましょう。うまし勝てよ。お前何お前そんなところおるんや。おいお前何、そういうの知っとるわ。前やって同じような仕事しよったんじゃん、お前。この辺はいいやもう。職場が転勤になっても、前の職場と大体一緒っすね。わかりやすくていい。ちょっとここが変わったね。ここ前植物あったような気がするけど、どうだったかな。なんか武器屋みたいな感じになってますやん。小物を置いておく感じね。まあ、いや進んでいこう。ねまあいろいろ追加されたやつをおいおい説明していくとして、とりあえずこれから行こうか。とりあえず置いとこうだな。いつも通りロングソードサラマンドソード行こうか。でもって難易度ソードでいこう。まあこんな感じで、デザインがこんな感じでね、サラモンドソードちょっと赤になってるでしょ。こんな感じで武器のデザインが変わってるんですよ。試しにこのロングソード潰して槍を置いておいてみましょうか。これ槍なんですよ。槍のデザインにちゃんとなってるんですよ。前作まではなかったな、これ。うん、あ、サラマンドソードやめて、こっちの火炎装にしようかな。火炎装って読むか分からんけど、そうなんかな。火炎装なんかな。火炎装、そうって読むんかな、これ。そうなんかな、みたいな。寒い。では、ちょっと回転するんですが、問題点はここで、問題点っていうか、新しく増えたところとして、これですよ。時間が2分経つ前に閉店できるんです。つまり早く終わらせれるんですけど、なんかそれ特化あるんかな。あー、まだめっちゃ来よる、めっちゃ来よる。ロングソードばっか今見たでしょ。お客さんがあーこれいいなーってところに、ほら音符出たでしょ。こういう音符が出るようになったんですよ。ほら、あーなんか侍みたいなの来てる。今の人やって気に入ったもんがなくて、なんかぐちゃぐちゃっていうの出たでしょ。そういうのが出るようになりました。こんな感じね。てかロングソードばっか取っていっきょるあいつら。お前もか。俺ロングソードばっか売れよるやな。じゃあもういいわだ、全部ロングソードにしたるわだ。ロングソード好きなんだろ。ここら辺の住民はちょっとお金が、収入が少ないけん、ロングソードしか買えんのか。そういうちょっと背景が見えるんですけど、かわいそうに。
当分ロングソードしか売らんぞ、もうそれだったら。あ、バスタード。あ、ロングソードなくなったかな。ロングソードなくなったよ。ロングソードなくなった。あかん、ロングソードなくなってもた。一応槍にでも置いとこうか。ロングソードとまあ一緒のようなもんやだけどな。剣が槍になったぐらいやもんな。ああ、みんなロングソードを目当てなんかな。あ、そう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 、新要素っていうのがあるんですよ、これ。こんな感じで地面が汚れたら Cキーで掃除ができると。汚れたらお客が来にくくなってなるんで、こうこまめに掃除する必要があるんです。ちょっとなんかやり込み要素ですね。ちょっと楽しいな。あー、床掃除してくれる人やっといたいね、これ。でか、ロングソードばっかやないか、売れた。あかんよ。ロングソード朝からバンバン作らなあかんようになってしまったね、何か。ああ、来てくれた人、ロングソード目当てなんや。ここら辺の地域の人、絶対収入低いだろ。平均の収入低いんやな。やけん、ロングソード以上の武器が買えんのやな。そういうことにしとく。ああ、何が一日最高売り上げ更新じゃ。前におった時はもっと売れたわ。前のさ、前のリニューアル版、リニューアル前のやつであってさ、ロングソード以外売れよったぞ、1日目から。どういうことだこれ。やっちまったな、これ。ちょっとちょっと、剣が重要、剣の重要が少ないところに転勤になってしまった感がありますけど、めげずに頑張っていこう。これ見てくださいよ、これ。ギード人数めっちゃ増えたでしょ。もういろいろ面白い感じになってきましたよ。ちょっとやり込みがやりやすくなって楽しくなったかな。これ、このビックリマークは何だろう。これはよくわからん。モンスターが襲ってきた。あ、これ前にもあったぞ。申し訳ない、武器屋。クレイモアを譲ってくれないか。持ってない。クレイモア持ってない。つか、なんでお前。前の街でもそうだったけど、なんでクレイモアを欲しがるんや。イベントがあったら今みたいにビックリマークが出るんだろうな。とりあえず一人ずつ調べていくかな。私はスーパー主婦と呼ばれているのよ、星。何かご用かしら。お告げを聞くって何。スーパーワックスはいいよ、スーパーで何やねんって話だけど、まあそれは別にいいよ。お告げを聞くって何よお前。ちょっとね、スーパー主婦。スーパー主婦だったらスーパーワックスはわかるよ。お告げって何。主婦にそんな要素ないでしょ。ちょっと気になる。素敵、あなたの掃除レベルが上がったわ。なめとんかお前。何がお告げやねんこれ。掃除レベルが5上がってレベル5になった。少しだけ汚れにくくなった。あ、そうなんじゃ。これお告げって言うん。まあいいや、レベル上がったやな。お掃除レベル上がったんじゃ。商人とか武器屋レベルとかが行くのになんで掃除レベルとかあるん。スーパー主婦。家政婦なんだろうか。スーパーワックスって何。スーパーワックスであなたの店をきれいにするわ。こんなんあるんじゃ。店内にスーパーワックスをかけると次の日の販売で床が汚れなくなります。5000円を支払いワックスかけを依頼しますか。なるほどな。さっき言うたように汚れがなかったらお客がどんどん来るようになるんですよ。逆に汚れ取ったら着にくくなる。つまり最高の状態を保ってくれるってことですね。5000円払ったら、まあちょっと払いにくいな。今のところはちょっと考えとかないかな。レアアイテム情報欲しいか。情報量2万だ。あー、なんかランスロットとかかっこいいやん。他のもちょっと興味あるけどな。うーん、2万も払えへんな。今いくら持ってる。10万か、ちょっとでかいな。で、これは今回のギルドのマスターですね。よろしくお願いします。
ちょっと決定キーで間違えてキャンセルキーを押してしまったけどメニュー開いたけど。こちらは仲介ギルドです。前の町でも似たような人いましたね。っていうことは、ちょっと待って、依頼そんなにしてなかったっけ。依頼状況、あ、そうじゃん、前の町のやつ依頼が引き継がれとるわ。そういうなんか違う町同士のなんか提携っていうんかな、そういうんがあるんやな。打つ子ばっか打つ子ばっか取れたな。そういや、依頼品を受け取っとこう。5,000円こんなに打つ子いるんかな。今日売り上げの感じがロングソードばっかだったんやけどな。打つ子で作るような武器必要だったかな。打つ子こんなにいらんような気がしてきたな。とりあえず鉱材をもう持てるだけカットしてしまえか。よし、石はやっぱ属性付きの剣がまだあるけんいらんよな。属性付きの剣が売れる様子ないやもん。と危ないです。これ前にも見たな。音楽はお好きですか。一つのギルドに一人はあるんだ、こういう音楽家。前はここにおったのにここに移動させられとるな。おお、あ、ちょっとおっしゃ、じゃあこの人はあの増築の人やな。ああ、あれ、値段ちょっと落ちてない。値段下がっとる。やった、値段下がっとるけどまだ払えない、まだ払えない。うん、猫がおる。にゃー、かわいい。猫飼えるん猫飼えちゃうの。ゲームに全く関係ありませんやって。飼う、連れてった連れてったよこの人何、めちゃくちゃホステスみたいなんが。 You のカンパニーをコンサルティングしますYou マーケティングのマネジメントをお示しします。なんそれ、ちょっとやってみようか。これは5000円支払ってちょっとよ、うん、サンキュー。トモロー売り上げはベストレコード間違いなし。だからお客様はゴッドです。分かってる、神様やな。何、今のお金払ったら何かあるん。なんか情報でも提供してくれるんか。明日からかな、ならいいんやけど。なんかこんなキザなんかギルドにおったらなんか違和感あるんよな、なんかな、うん、あれ、ちょっとお話のおじいさんの席になんかこんな人がおるんですけど。こんにちは、あなたの武器は噂通りのいい武器ですね。ありがとうございます。ちょっと10日間しかキャリアないんですけどね。今11人目なんですけどね。いいでしょう。今度はロングスピア5本を2万円で譲ってください。ロングスピア持ってないです。ロングスピアなんか持ってないです。ロングスピア持ってなかったよな。ほら、火炎草の次のあたりなんかな、ロングスピアって。あれ、そもそもロングスピアってあれじゃね、あれ、リニューアル前に作らんかったっけ、ロングスピアなるもの。いや、出たけど作るまでは至らんかったんだっけ。どっちだったっけ、忘れたな。こっちの人は誰だ、なんだ。あなたのお店で働かせてください。なんか千と千尋の千尋みたいなことを言い出してきた。ここで働かせてくださいって断っても断ってもしつこく来るやつじゃ。どうかお願いします。俺は別にユーバーバーみたいに頑固じゃないけどすぐに雇うけどな。でも1万か、パート代1万か。あー、ちょっともうちょいパート代もうちょっと下げてくれたら、下げてくれたらって、下げてもいいんだったら雇うけどさ。そうやな、パート代どうやろうな、2円ぐらいだったらいいんやけどな。1万は高いな。これはモヒカンなんだろう。俺は龍虎太郎、世間は俺を武器ファッションリーダーと呼ぶ。あ、そうなの。じゃあ一つ言わせて、それはモヒカン似合ってないよ、かっこ悪いよ。武器のトレンドが知りたいなら武器トレンド商人を買っちゃいな。あ、確か
武器トレンド雑誌を買っちゃいな。めっちゃ興味ある。めっちゃ興味あるけど、ちょっとお金と存在。おととい、来やがれ。おととい、来やがれ。なんでそんなこと言われんかったらいかんの。あー、いけるかな。どうかな。1000円だろ。ちょっと興味あるし、買ってみよう。なにこれ。え、なにこれ。武器トレンド雑誌。ああ。このゲージが長いほど、なんか、人気があるみたいなんか。そんなんじゃ。ロングソードやっぱ人気あるんじゃ。人気最高ランクでないか。フリーズブレイドか。その次。あ、火炎ソームか。じゃあ次の日は、まあ、ロングソードはメインにするのは決まったけど、フリーズブレイドと火炎ソームも置くくらいの感じかな。そうやな。ロングソード3本に、フリーズブレイド1本ぐらいの割合でいこうか。ありがてえ。武器のトレンドは毎日変わる。トレンドに乗り遅れるな。それはつまり友達に毎日変えってことか。くそ。なんかおっさん友達増えてる。いや、隣の町のこのおっさんの、友達増えてる。とりあえずこの、おっさんの方から話しかけてみよう。商売は大変だけど、喜んでもらえると嬉しいよな。今度、新商品を道具屋と武器屋でコラボ開発しないか。遠慮しておきます。この友達の方。あなたの武器を他国で売りさばき、何々利益って読むか、利潤かを得たいと考えております。お金はあまり持っていませんが、素材をたくさん持っています。アイスランス2本とウーツ鋼5個交換しませんか。つまりあれだろ、アイスランス2本も出ないわって話やな。いや、ウーツ鋼5個とアイスランス2本逆だったらいいよ。俺がウーツ鋼5個で、向こうがアイスランス2本だったらいいよ。ちょうどウーツ鋼を持て余したわけな。この前、常連の冒険者からプレゼントをもらっちゃった。もらっちゃった。へえ、マスターにプレゼントとは。変わったやつだな。失礼ね。とてもいい人よ。ふん。で、何をもらったんだ。湿布よ。なんかちょっとそれバカにされてない。この人ちょっとなんか年取って使えとか取れなさそうやけん、湿布あげようかなっていう、ちょっと哀れみの目で見られとる気がする。プッ。ほら、この人だって同じ考え持っとる。何よって、あれ、この人ちょっとゲイじゃね。何よって言うた瞬間にも分かった。ちょっとかん、うすうす気づいたけど、気づいとったけどさ、なんか喋り方ゲイやなって思ったけど、今ので絶対ゲイだっていう感じになってる。バカにしてるね。いや、悪かった。ふふ。何や。俺も、年取ったな。どうしてね。ジャブキャラ棒に。そのシップ、いいプレゼントだな。そうでしょ。高価なブランド物よりも、何倍のことの方が嬉しいわ。マスター。うん。長生きしろよ。あなたもね。ほら、なんか常連客とマス、この店主とのなんかすごい親しいやりとりがちょっと身にしみる。この人、やっぱりや。おお、なんかこの人も前の町から依頼を引き継いでくれとんかな。多分そうだと思う。いらっしゃいませてなんやな。武器屋さん、あなたなら知ってるでしょ。お金って何？どうしてあなたはお金を稼ぐの？なんでだろうな、お金稼ぐんか。お金稼ぐ理由？そりゃお金をボンボン出したら女の子がホイホイついてくるかじゃないですかね。私は欲しいものがいっぱいあるの。心を満たしたいの。幸せって思いたいの。それっていけない願いなの？そんなこともないと思うな。そりゃ物欲ってあるよね。なんかいろんなものを手に入れて、それで心を満たすっていうか、別に悪いことじゃない。だが同時に
俺は君のことを欲しいと思った。だから君を奪ってもいいよな、ベイベー。誰か教えてよ。こいつ、この子を口説くにはちょっと時間がかかりそうだが、やりがいはあるぜ。まあそれはいいとしてさ。エンディング後に記録が表示されます。短い経過日数で高く売り上げ、たくさんの武器種類を作成すると総合成績が高くなります。ああ、これも追加要素かは知らんよ。前作つかリニューアル前のやつクリアしたわけじゃないけん、けどこういうんがついたらしいです。総合成績はランク E からランク S まであります。ランク S が最も評価が高いです。ランク S 評価を目指して頑張ってください。また記録では獲得した称号も確認できます。称号は武器作成回数や、なんかめんどくさなってきた。とりあえずリザルトが出るんやってな。これはお店の経営大変ですよね。もしよかったら私に手助けさせてください。あー、やっぱ貸すんや。貸そうとするんやな。まだこの決め台詞、え、ボーリだなら借りなければいい。じゃあ借りない。そして一番楽しみにしてました、お話のおじいさん。武器屋は武器を売る店じゃ。分かっとるわお前。何当たり前のことをなんか親しげにつうか誇らしげに言っとんなお前。お前、前の店の似たようなお前さんはな、お前に似たような人はな、面白い話してくれたんじゃ。お前つまらんわ、くそ。何これ、ちょっと時間長なった、クロンパート。まあ追加要素。あー、猫ちゃん。なるほど、こんな感じになるんじゃ、勝ったら。泣いてくれる。俺のために泣いてくれる。泣いてくれる。もしかしてこの猫がさ、もうアダードになってまだ武器の製造法とかいうんをさ探し出してくれるとか、そういうイベントとか起きるんかな。逃げた、ちょっと今逃げたやろお前。何お前逃げとんやお前。ちょっとパート、ちょっとこのパート時間が長いのになりすぎたんで、武器の製造は次のパートに回したいと思います。セーブしよう。データ3かな。よし、じゃあ今回はこの辺で。新しい職場も楽しそうじゃないですか。はい、というわけで武器に願いよリニューアル版を今回のパートからやっていきます。てか、いや今回のパートはあったけど。というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週明け